ーチャーブ B チャンネルです。今回は駄菓子屋さんで面白いスライムを見つけてきたので紹介します。あ、結構ペタペタしてる。あ、ゴム。ここは紙みたいだけど意外にゴムです。この口から黄色いスライムを中に入れます。どんどん吸っていく。準備完了です。いきます。せーの。うにゅー。うおー。あ、頭が潰れた。顔が。か。見つけたら結構面白いのでぜひ試してみてください。バイバーイ。また見てね。まずは和歌山県の綾乃さんからです。じゃん。あんちゃんへ、はじめまして。はじめまして。13歳の綾乃です。発音は違うけど私もあんちゃんって呼ばれています。レジも1年ぐらいやってて共通点多いね。 TV チャンネルも結構前から見てます。ありがとうございます。めっちゃ可愛くて癒されてます。お母さんの声もめっちゃ可愛いですね。これからも手紙通してお話とか作品交換とかしたいね。ハート、ハート。仲良くしてね。ニコニコ。これからも応援してます。ハート大好きです。ハート。あやの、ありがとうございます。福岡県のリリさんからです。開けます。お腹いっぱい入ってる。すごい。お手紙読みます。はい。あんちゃんへ、宛先はお父さんが書いたの下手でしょ。だって。私は小学3年生です。なのに身長142センチ。これからもよろしくお願いします。あんちゃんとりょうくんの絵を描いてくださってます。あ、かわいい。ちょっとね、すごいハイヒール履いておしゃれしてるよ。りょうくんはサッカーボールの T シャツ着てかっこいい。
手作りのものをたくさん入れてくださいました。ありがとうございます。すごくカラフルで可愛いです。以上、今日のお手紙紹介でした。バイバーイ。